皆さんこんにちは。かきくろチャンネルのクローンです。今回はトリックスターというテーマのデッキ紹介です。トリックスターはリンクと融合をメインにした光属性、天使属が中心のテーマです。特に効果でダメージを与えるバーン効果を持つカードが多いところが特徴的です。アイドルグループをコンセプトにしたテーマなだけあり、美少女が揃ったとても良きテーマでもあります。トリックスターはトリスタと略していきます。出張性能が高い一部のカードが活躍することが多いテーマでしたが、今月発売のパックで新規をもらい、テーマ中心で組んでもかなりいい感じになりました。デッキは1000コードル構築にしています。デッキレシピはニューロンで最新版を見れるようにしています。3ヶ月ごとに変わるレギュレーションに合わせ、デッキ更新の動画も出していますので、ちょっとでも良かったと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。次は今回の必須カードを紹介していきます。テーマ中心で組む場合は必須かなと思ったカードを必須にしてます。まずはテーマの初動となるモンスター、キャンディナ。1枚初動で展開できるモンスターのため3枚必須です。1は召喚した時に発動、テーマカードを1枚サーチできます。2は永続効果で、このカードがモンスターゾーンに存在する間、相手が魔法罠を発動するたび、チェーンブロックを作らずに200番を与える効果です。地味ですが、塵も積もれば山となるです。1も2もターン1縛りがないため、場にキャンディナが2体いたら、相手が魔法罠を発動するたび200番を2回ずつ与えられます。次はテーマフィールド魔法のラエステ。こっちも初動になるため3枚必須です。1は発動値の処理としてトリスタモンスターをサーチできます。フィールド魔法によくある発動値にサーチする効果ですが、なんとこの効果にターン1縛りはなく、発動にも縛りがないです。ということで、手札で被っても腐ることがない最高の初動です。2は、一旦に一度、相手の魔法罠ゾーンにセットされたカード1枚を対象に発動。対象は、場にある限り、エンドフェーズまで発動できなくなり、さらに、エンドフェーズに発動しなかったら、墓地に送られます。これも地味に強く、転換に使える効果ではないですが、例えば、高校の時、相手の場に無限包容がセットされていたら、まず、ライステ1の効果処理で、キャンディナをサーチ。キャンディナを召喚する前に、先にセットカードに対して2を発動。ここでチェーンして対象のカードを発動しなければ、相手はエンドフェーズまで発動できなくなります。しかし、場に対象にできるモンスターがいないため、無限包容は発動できず、エンドフェーズまで発動を封印できます。これで安心してキャンディナのサーチが狙えるようになります。ライステは1で展開の初動になる上に、展開前に2で妨害も潰せる、理想的な初動という感じのフィールド魔法です。3の効果は、自分場のトリスタモンスターが戦闘化効果で相手にダメージを与えるたび、相手に200番与えられる永続効果。シンプルにダメージを与えるたびにプラス200されると考えると、気づけば結構バカにできないダメージになっていきます。キャンディナと合わせると1回で400ずつ減っていき、2体いるなら800ずつライフが減っていくと考えると結構なダメージです。次は展開に必要なトリスタ。優先度が高いのはフーディ。新規のトリスタモンスターです。ライステ、キャンディナの後で一番サーチしたいモンスターであり、1枚初動ではないですが、初動にもなり得るため、素引きできたらその分サーチに余裕も生まれるということで3枚採用。フーディ2体でもキャンディナやライステスタートと同じ展開が狙えるため必須でいいかなと思います。1は起動効果で自分場にトリスタ融合かトリスタリンクどっちかがいる場合に発動できる効果、フーディを手札から出せます。2はトリスタリンクの素材としてフーディが墓地へ送られた場合発動、デッキからトリスタフュージョンかトリスタディフュージョンどっちか1枚をサーチできます。ディフュージョンは採用してないです。ということで次はトリスタフュージョン展開に使うため最低1枚は必須です。文字数の関係で字幕は漢字で略しています。1の効果は自分の手札と場のモンスターでトリスタ融合モンスターを融合召喚できる至って普通の融合効果です。2は墓地のこのカードを除外し自分墓地のトリスタ1体を対象に発動、サルベージできます。このターンの間サルベージしたトリスタ自身とその同盟モンスターは召喚特殊召喚ができなくなります。初動に使ったキャンディナをサルベージして後続にできます。次はエクストラに行きトリスタ融合新規カードのドラマチス。展開に使うため1枚は必須です。トリスタ2体で融合できるモンスターです。1は融合召喚した場合に発動、同盟が自分の場と墓地にないトリスタカードを1枚サーチできます。2は永続効果でドラマチスがリンク先にいる自分のトリスタリンクは攻撃力が1000アップします。1000アップは地味に高いです。3は自分か相手が効果ダメージを受けた場合、場の表側モンスター1体を対象に発動、対象の攻撃力を0にします。あんまり意味はないと思いますが、自分のモンスターも0にできます。次はトリスタリンク。まずは展開に必要なリンク1のコルチカ。コルチカも新規カードです。2回効果を使いたいことが割とあるため、2枚は採用しておいた方がいいかなと思います。必要素材はリンク以外のトリスタ1体です。トリスタリンクは必要素材がそれぞれ地味に違うため注意です。コルチカは一旦に一度しか出せないです。
持ってる効果は一つだけで、コルチカが墓地にいる状態で自分のトリスタの戦闘でモンスターが破壊された時、このカードを除外し、その破壊されたモンスター1体を対象に発動、対象の攻撃力分のダメージを与えます。破壊された後に対象に取れなくなるモンスター、トークンなんかに使えないところは惜しいです。自分のトリスタが戦闘破壊されても使えるため、自爆特攻としてダメージを与えることもできます。次はもう1体のリンク1、ブルム。こっちはレベル2以下のトリスタしか素材にできないため、コルチカの方が出しやすいですが、あっちが1ターンに1体しか出せないきつい縛りを持つことから、主にフーディの効果を使うためにブルムも展開で必要になってきます。1はブルムをリンク召喚した場合に発動、相手はワンドローできます。強制効果ではないため使わなくてもいいです。相手にアドバンテージを与えるためむやみに使う効果ではないです。フーディを素材にブルムを出せば、フーディのサーチをチェーン1、チェーンしてこの効果を使えるため一応ウララを防げます。2はこのカードのリンク先のトリスタが破壊された場合に発動、相手の手札×200ダメージを与えます。相手依存のためたまにはまるかも程度の効果です。次はリンク2のトリスタ、リーバ。レベル3以下のトリスタ2体で出せるリンク2です。1はデメリット効果で、リーバは場に1体しか存在できない効果。2はこのカードが特殊召喚した場合に発動、相手に200ダメージを与えます。特殊召喚した場合ということで蘇生しても使えます。3は強制効果で、相手が召喚特殊召喚するたびに発動、相手に200ダメージ与えます。キャンディナ、ライステと違い、この効果は発動する効果です。こっちもダメージは地味ですが、ライステと合わせると20回、2のバーンも入れると、相手は19回の召喚特殊召喚でライフがなくなるため、展開系のデッキだと意外と無視できないダメージです。同時に複数出てきた場合は1回にカウントされます。次はトリスタの妨害の要となった新規リンクにノーブル、転換に使う1枚は必須。こっちも2体目を出したい場合があるため、2枚目は自由枠で採用です。こっちはディーバより出しやすく、トリスタ2体なら何でもいいです。1はリンク召喚した場合に発動、青い涙カードをサーチできます。いきなり存じ上げない名前が出てきましたが、一旦置いといて、2は自分のバカ、墓地に融合モンスターがいる場合、自分墓地のトリスタ1体を対象に発動、蘇生します。3は自分か相手が効果ダメージを受けた場合、場の表側カード1枚を対象に発動、破壊します。ノーブル自身はバンを与える効果を持ってないですが、ディーバと並べたりすれば相手ターンにもこの効果を狙えます。次はメインに戻り、青い涙カード。まず基本展開を紹介したいため、トラップの青い涙。こっちも新規カードです。青い涙の乙女。効果を2つ持ちますが、一ターンにどちらかしか使えません。1は自分場にリンクが存在し、相手が特殊召喚した場合、そのうちの1体を対象に発動、対象を破壊して対象の元々の攻撃力の半分のダメージを与えます。2は墓地にこのカードがある状態で、自分か相手が効果ダメージを受けた場合、このカードを除外し、自分の墓地か除外状態の通常魔法1枚を対象に発動、セットします。セットしたカードはこのターン発動できないです。一応後続になりますが、一旦待たないと使えないのが落ちすぎます。次のカードを紹介したら基本展開の紹介へ行きます。次はフェス。展開に必要で初動にもなり得るため3枚採用。必須は2枚でも良かった気もしますが、安定感が上がるため特にテーマ中心なら3枚採用しておいていいかなと思います。というのも縛りがきつくフェスを発動するターン。自分はトリスタ以外を召喚特殊召喚できないです。1は自分場にトリスタトークンを2体特殊召喚する効果。縛りがきついだけあり、1枚から2体もトークンを出せます。2の効果はエクストラから出た自分場のトリスタが破壊される場合、代わりに墓地のフェスを除外できる肩代わり効果です。1で出したトークンでリンク召喚すれば、そのまま2で破壊から守れるようになっています。トリスタは攻撃力があまり高くないため、戦闘からも守ってくれるのはでかいです。ここでようやくこのデッキの基本展開を紹介します。テーマ内で展開する場合の展開はこんな感じです。キャンディナかライステの1枚書道で展開できます。召喚権を使ってでも場に出せるトリスタプラスフーディーでもいいです。今回はキャンディナからいきます。キャンディナを召喚し、1の効果を発動、ライステをサーチします。ライステを発動、発動時の効果処理でフーディーをサーチ、キャンディナを素材にコルチカをリンク召喚、トリスタリンクがいるためフーディー1を発動、特殊召喚、フーディーを素材にブルムをリンク召喚、フーディー2を発動、トリスタフュージョンをサーチします。次はトリスタフュージョンを発動、場のトリスタリンク2体でドラマチスを融合召喚、ドラマチス1を発動、フェスをサーチします。続いてフェスを発動、1の効果でトリスタトークンを2体出します。トークン2体でディーバをリンク召喚、ディーバ2を発動、相手に200番、ライステ3でさらに200与えます。2体でノーブルをリンク召喚し、ノーブル1を発動、乙女をサーチ。次はノーブル2をディーバを対象に発動、蘇生。処理後、ディーバ2を発動、200番、ライステ3でさらに200。
次は忘れないように墓地のトリスタフュージョンを除外し、2をキャンディナを対象に発動、後続のためサルベージします。乙女をセットしてエンド。これで乙女1の効果とノーブル3で妨害ができます。フェスが墓地にあるため2で一度だけ場のトリスタモンスターを破壊から守ることができるのもいいです。初動のキャンディナは回収できているため手札消費も実質なしです。2ビルを警戒する倍の展開です。この展開ならキャンディナ、ライステの他にフェス1枚でも展開できます。フェスを発動、1の効果でトークンを2体出します。ノーブルをリンク召喚して1の効果を発動、乙女をサーチ、乙女をセットしてターンエンド。これで後続確保やディーバのダメージはないですが、2ビルの心配をせずにノーブルプラス乙女の妨害を用意できます。妨害の数自体はさっきと同じですが、相手に何度もバーンを与えてくれるディーバがいないため、ノーブル3は乙女のバーンで発動するしかないですが、トリスタを2体出せたらできる展開で組み合わせが多いのもいいです。次は高校1キルに必要なテーマカードです。まずはキャロベイン、上級のトリスタです。高校1キルに使う他にも初動になり得るため2枚必須、素引きしてなんぼなため3枚採用もありっちゃありって感じです。効果を2つ持ちますが、一旦にどっちかしか使えないです。1は自分の場にモンスターがいないか、トリスタだけの場合に発動。自身を手札から特殊召喚します。これがあるため場に出しやすいです。2は自分のトリスタが戦闘を行うダメージステップ開始時から計算前までにキャロベインを手札から墓地に送って発動。戦闘するトリスタの攻撃力をターン終了時まで元々の攻撃力分アップさせます。単純に素の倍の攻撃力になるのは強いです。最終的に倍出したいノーブルが2000、ディーバが1800とどっちも攻撃力があまり高くないため、フェスで1回守ったとしても戦闘破壊されやすいです。キャロベインで返り討ちにできたらかなり有利にデュエルを進められるようになるため、高校1キルに必要な1枚素引きして不意打ちできたらラッキー、手動にもなるということで2枚を必須にしました。次はもう1枚の青い涙カード、青い涙の天使。高校1キルで必須とまではいきませんが、入れておけば削れるライフの範囲が広くなり、他の用途にも使えるため1枚採用、1枚必須にしました。乙女と同じでこっちも1ターンに1か2いずれか1つしか使えません。1は場の表側モンスター1体を対象に発動。対象のコントローラーから見て相手は自身の手札の数×200ダメージ受けます。その後対象の効果をターン終了時まで無効にします。相手にダメージを与えたい場合は自分のモンスターを対象に、相手モンスターの効果を無効にしたい場合は相手モンスターを対象に自分のライフを犠牲に無効にできるといった感じです。先行では使わない効果ですが、高校や2ターン目だと展開前に妨害持ちのモンスターを無効化するのにも使えます。2は自分か相手が効果ダメージを受けた場合に墓地のこのカードを除外して発動。手札かデッキから通常トラップを1枚選んで自分場にセットできます。手札からセットした場合はセットしたターンでも発動できます。効果ダメージを与えるのが得意なトリスタにとって発動は簡単ですが、こっちもいずれが一つなところが非常に惜しいです。次はエクストラに行き、ベラマドンナ高校1キルに必須です。トリスタモンスター2体以上で出せるリンク4です。1は永続効果でリンク召喚したこのカードのリンク先にモンスターがいない場合、他のカードが発動した効果を受けなくなる耐性をつけてくれます。非常に惜しい耐性で、自分のカードの効果も受けなくなるため、キャロベイン2で攻撃力をアップできなくなります。2はこのカードのリンク先にモンスターがいない場合に発動、自分墓地のトリスタモンスターの種類×200のダメージを与えます。これまた惜しいところがあり、ベラマドンナのリンクマーカーは上方向にもあるため、エクストラゾーンの列に相手モンスターがいると、そのモンスターが邪魔でこの効果が発動できなくなる時があります。テーマカードだけでできる高校1キル展開も紹介します。キャンディナかライステ、プラスフーディー、キャロベイン、フェス、トリスタフュージョン、ライステのうちどれか1枚が手札にあって相手場に元々の攻撃力が800以上で攻撃表示、なおかつ対象に取れて戦闘破壊できるモンスター、コルチカンの効果を使うため破壊された後も対象に取れるモンスターが必要です。相手の場と手札によったらさらにプラスアルファダメージを与えられるため、相手モンスターの攻撃力が800なくてもいい場合もあります。キャンディナを召喚し1の効果を発動、ライステをサーチします。ライステを発動し1の効果処理でフーディはもうあるためキャロベインをサーチします。キャンディナを素材にコルチガをリンク召喚。次はフーディ1の起動効果を発動、特殊召喚。フーディを素材にブルムをリンク召喚。フーディ2を発動、トリスタフュージョンをサーチします。続いてトリスタフュージョンを発動。場の2体でドラマチスを後でディーバのリンク先に置きたいため、ディーバのリンク先となる場所に融合召喚。ドラマチス1を発動、フェスをサーチします。フェスも発動し1でトークンを2体出します。トークン2体でリーバーをリンク召喚。リーバー2を発動、200番からのライステ3でさらに200番。
処理後、ドラマチス3を相手モンスター対象に発動、攻撃力を0にします。ここでバトルフェイス、ディーバで攻撃力を0にしたモンスターに攻撃、ダメージステップ開始時、手札のキャロベインを墓地に送り、2を発動、ディーバの元々の攻撃力の1800アップ、ディーバはその1800とキャロベインで上がった1800に加え、ドラマチスで1000上がって4600になってるため、攻撃力0にした相手モンスターを攻撃すれば、戦闘を破壊して4600ダメージです。そこに反応して、ライステ3で追加で200番、さらに墓地のコルチカ1を破壊した相手モンスターを対象に発動、攻撃力分のダメージを与えます。ドラマチスの攻撃で戦闘ダメージを与えられるなら、相手モンスターの攻撃力は低くて良くなります。メイン2に入り、2体でノーブルをリンク召喚。ノーブル1を発動。相手の手札とライフ次第では天使をサーチしてもいいですが、今回は削り切れるため、一応失敗しても妨害、プラスとどめになり得る乙女をサーチします。次は、ノーブル2をディーバ対象に発動。蘇生、処理後、ディーバ2を発動。200番。ライステ3で追加200。次は、2体でマドンナをリンク召喚。マドンナ2を発動。この時点で何かイレギュラーがなければ、墓地にトリスターが、キャンディナ、キャロベイン、フーディ、ブルム、ノーブル、ディーバ、ドラマチスの7種類がいるため、1400番。さらに、ライステ3が反応して200番でぴったり8000です。相手モンスターの攻撃力が元から0でも、相手の手札が4枚あれば、ノーブルで天使をサーチして、天使1でノーブルを無効にしてダメージを与えれば8000に届きます。新規が来たことでこれが狙えるようになったのはかなりでかい強化と思います。意外と貫通力があるテーマのため高校特化で行くのもありな気がします。次はテーマのトラップカードで現状唯一のテーマ制限カード、リンカーネーション、リンカーと呼んでいきます。効果を2つ持ちますが、制限なだけあり、どっちも強力です。1は、相手の手札を全て除外し、同じ枚数だけ相手はドローできます。手札で発動して特殊召喚するみたいな効果にチェーンして発動すれば、実質無効にもできます。運が絡みますが、相手がサーチを使った後に使えば、無理やり相手の手札を変えられます。2は、墓地のこのカードを除外し、自分墓地のトリスタ1体を対象に発動、蘇生できます。トラップの墓地効果のため、1で使った後、そのターン中に2を使えるようになり、かなり強いです。自分のターンまで温存しておけば、後続確保にもなります。転換に使うカードが素引きできれば、リンカをサーチし、妨害を増やすことができるため必須にしました。1の効果は、トリスタ以外でも使えるため、かなり汎用カードです。リンカは、後で紹介する最強コンボもあります。必須、残りはテーマ外のカード。まずはテラフォ。手札で被っても問題ないライステをサーチできるため必須にしました。最後は服装。必須にしなくてもよかったかもしれませんが、青い涙の天使を墓地に送るために必須にしました。トリスタの弱点としてノーブルを止められると妨害が残しづらいところがあります。ノーブルを出すところまでは結構貫通力がある方ですが、ノーブルを止められ乙女をセットできないと制圧力がガタ落ちします。服装があれば天使を墓地に送っておき、展開途中のリーバのバーン効果で天使2を発動、デッキから好きな通常トラップをセットすることでノーブルが止められても妨害が多く残せるため相性がいいと思い必須にしました。セットする候補はテーマカードだと乙女とリンカーがあります。基本展開が全部通った場合ならリンカーをセットすればよく、ノーブルを止められたら乙女をセットすれば貫通できます。通常トラップなら何でもセットできるため、強力な激流走とかでもいいです。フェスの肩代わりは自分のカードの破壊でも肩代わりしてくれます。もし初動になるカードが足りない場合でも、服装があればキャロベインを1の効果を発動し、特殊召喚、コルチカをリンク召喚し、服装を発動、リンカーを墓地に送ります。リンカーを除外し、キャロベインを対象に2を発動、蘇生、2体でノーブルをリンク召喚し、1を発動、乙女をサーチ。これで最低限の妨害が用意できます。初動にもなり得て、妨害の貫通にも使えて、制圧力を上げられる相性がかなりいいと思ったため必須にしました。次は自由枠の紹介です。転換に必須ではないですが、入れておいた方が何かと便利なテーマカードもこっちにしています。まずはトリスタフュージョン2枚目、1枚採用だと一度サーチすればフーディの役割が半分なくなってしまうのと、トリスタフュージョンを素引きできれば初動、貫通にも使えるため2枚目を採用。2枚とも素引きして、しかも素材が揃ってない時は最悪ですが、実は1も2もターン1縛りがないため被っても使えます。2でサルベージしたトリスタはそのターン中は場に出せませんが、効果は使えるためキャロベインならサルベージして2を使えます。ちなみにキャロベインは直接攻撃するときは2が使えないため注意です。次はマンジェシカ。あれば便利なため採用。1は手札の自身を見せ、自分場のマンジェシカ以外のトリスタ1体を対象に発動。マンジェシカを手札から特殊召喚し、対象を手札バウンスします。
この効果はターン1縛りがなく、相手ターンでも発動できるフリーチェーンの効果です。バウンスと特殊召喚は同時のため、手札に戻らないトリスタをバウンスしても出せます。主にキャンディナのサーチに対して無限包容やベーラー系の対象を取る効果をチェーンされた時に、チェーンしてこの効果で入れ替えたら避けることができて強いです。他にも攻撃したトリスタと入れ替えたら追撃でさらにダメージが出せます。2は永続効果で、マンジェシカが場にいる限り、相手が手札にカードを加えるたび、その数 ×200 のダメージを与えます。ドローフェーズのドローにも反応します。今の遊戯王でドローフェーズ以外にドローもサーチもサルベージもしないデッキはないと言ってもいいため、場にいるだけでディーバ並みにダメージを稼いでくれます。こっちは同時に複数枚加えたら、その枚数 ×200 与えてくれます。特に増字を使われた時なんかは逆に利用してライフを大きく削り、他の効果と合わせて疑似ワンキルみたいなことも狙えます。10枚ドローすれば2000番、ライステがあればさらに2000、その後リンカを使えばさらに2000プラスアルファと超大ダメージです。初動の展開だけで考えると場に出せるトリスタにはなれますが、場にモンスターを増やせるカードではないため、あれば便利ですが、展開への貢献度がいまいちということで自由枠。素引きして1で妨害を避けるのが理想ですが、枠がきついため1枚です。マナ型にするなら3枚採用も全然ありです。次はリリーベル、高校や2ターン目に1枚あれば便利なため採用。1はドロー以外で手札に加わった場合に発動、特殊召喚できます。素引きすると残念ですが、トリスタはサーチできる効果が多いため、この効果を狙える機会は多いです。2はこのカードは直接攻撃できる永続効果。その攻撃力が800と低いですが、ライステと合わせると1000ダメージ入ると考えたら結構いいダメージです。3はこのカードが相手に戦闘ダメージを与えた時、自分墓地のトリスタモンスター1体を対象に発動、サルベージできます。直接攻撃できるため狙いやすいです。後続を確保してくれるのもそうですが、メイン2でさらなる展開を狙えるようになったり、キャロベインをサルベージして次のターンに備えたりもできます。3はターン1縛りがないことからマンジェシカと相性が良く、リリーベル1を使わずに出していた場合、リリーベルが攻撃した後マンジェシカ1の効果で入れ替えると、リリーベルは自身1でもう一度場に出て攻撃とサルベージを狙えます。次は新規トリスタのアクアエンジェル。このデッキでは関係ありませんが、このカードはルール上マリンセスとしても扱います。マリンセスというテーマとの混合テーマモンスターです。効果を3つ持ちますが、1と3がデュエル中に1度ずつしか使えないです。1は自分場にトリスタかマリンセスモンスターがいる場合、発動できる効果、手札か墓地から自身を特殊召喚できます。余裕がある時にサージすれば、場にモンスターを増やせて手札から融合素材にして墓地から出したりもできます。アクアを召喚してコルチカをリンク召喚。この効果でアクアを蘇生すればノーブルを出せるため1枚初動になるんですが、同じことができる1枚初動がライステ、キャンディナ、フェス、テロフォの10枚、2枚以上の組み合わせも入れるともっとあり、初動の安定感はアクアなしでも結構あります。デュエル中に一度しか使えないというところがネックで、枠もないためアクアは1枚の採用です。2は永続効果で、アクアがリンク先にいるリンクモンスターは戦闘で破壊されなくなる耐性がつきます。3はアクアがリンク素材として墓地へ送られた場合に発動、相手の手札と場で裏側のカードを全て確認できます。手札とセットカードを見れるのはかなり強いですが、特にいいのはアクアを素材にノーブルを出せばノーブル1、チェーン1、この効果をチェーン2で発動することでウララを防げるところです。ただこっちもデュエル中に一度しか使えないため、どっちみち1枚採用、入れておけばフーディやフェスを素引きしたり、1枚初動を複数引き出たりで、手札が上振れてる時、アクアをサーチしてノーブルに対してのウララを防ぎながら安全に展開を狙えるようにできます。次はテーマ装備魔法のマチカローラ。初動にもなり得ますが、特に2ターン目以降であれば便利なため採用。1は自分墓地のトリスタ1体を対象に発動、蘇生してマチカローラを装備させます。マチカローラが場から離れた時、装備モンスターは破壊されますが、効果を無効にせず蘇生できて、特にリンクも蘇生できるところは強いです。ドラマチスが墓地にいればノーブルを蘇生してノーブル2でもう1体を蘇生。キャンディナ1枚からキャンディナ、ノーブル、蘇生したトリスタと一気に立て直していきます。素引きしても場に出せるトリスタプラスマジカローラでノーブルのリンク召喚を狙えるため初動にもなり得る効果です。2は一ターンに一度装備モンスターが戦闘化効果で相手にダメージを与えた場合に発動、手札からトリスタを1体特殊召喚できます。ディーバを蘇生すればすぐ2を狙えます。素引きしたリリーベルを割り出すためにも使えます。次はエクストラのテーマ自由枠。まずはドラマチスの2枚目、トリスタフュージョンを2枚採用しているため、再び融合し、マチカローラや肩代わりで除外され、墓地からなくなっているフェスをサーチして、
再度展開を狙えるため2枚目も採用。次はノーブルの2枚目。こっちも1ターン目に1ターン目で乙女をサーチ、2ターン目に2ターン目で天使をサーチし、破壊やバーンを狙えるため採用。ドラマチスが墓地にある場合、2ターン目は出した時点で蘇生が使えるため、リンク3、4を出しやすく、あれば便利です。次は高校や2ターン目以降あれば何かと使うカード、北市、天使族2体以上で出せるリンク3です。1はこのカードを特殊召喚した場合に発動、相手場のカードの数 ×200 ダメージを与えます。こっちもディーバと同じく蘇生した場合でも使えます。2はリンク召喚したこのカードが破壊された場合に発動、エクストラからリンク2以下のトリスタリンクを出し、その後相手場のカードの数 ×200 ダメージを与えます。自分で破壊しても使えるため、ノーブルで破壊してもいいです。場で発動する効果ではないため、ライステさんは乗らないですが、コルチカとディーバと組み合わせたら、自爆特攻をするだけで、自身1とこの効果と合わせ、かなりのダメージを与えられます。もし相手モンスターを倒せなくても、妨害さえなければ、ライフを削り切れる可能性が高くなるため、1枚あったら便利です。ベラマドンナを出す前に挟めば、種類が増えてダメージも稼げます。確定で高校1キルできるわけではないため、必須にしてないですが、高校で相手モンスターを突破する手段がなくても、フォクシーが自爆特攻できるモンスターであれば、大ダメージを狙えます。相手の手札、場のカードの数次第では、8000削り切ることもできます。必要手札は2枚以上必要で、キャンディナ、ライステ、テロフォのどれか、プラス、ライステ、フーディ、フェスのどれかから展開ができます。最低ダメージを見せたいため、相手は場にモンスター1体だけ、手札は0枚の状態からスタートします。キャンディナを召喚し、1の効果を発動、リリーベルをサーチ、ドロー以外で加わったリリーベル1を発動、特殊召喚、ライステを発動、1の効果処理でフーディをサーチ、キャンディナを素材にコルチカをリンク召喚、フーディ1を発動、特殊召喚します。次はフーディを素材にブルムをリンク召喚し、フーディ2を発動。リスクが高いですが、ここでブルムの相手にドローさせる効果を使えば合計バーンを200増やせます。今回は最低ダメージということでなしでいきます。フーディの効果でトリスタフュージョンをサーチします。トリスタフュージョンを発動、リンクの2体でドラマチスを融合召喚、ドラマチス1を発動、フェスをサーチします。次はフェスを発動、トークンを2体出します。トークン2体でディーバをリンク召喚、ディーバ2を発動、200バーンからのライステ3で200バーン。ここでドラマチスで相手モンスターの攻撃力を0にできるなら、こんな大掛かりなことをしなくていいです。次はディーバとドラマチスでフォクシーをリンク召喚、フォクシー1を発動、相手場のカードは最低モンスター1体はいるため200バーンからのライステ3で200バーン。ここでバトルフェーズ、まず先にリリーベルで直接攻撃します。800ダメージを与え、ライステ3で200バーン、3の効果をディーバを対象に発動、エクストラに戻します。次はフォクシーで自爆特攻、戦闘破壊される必要があるため、フェスの肩代わりは使いません。フォクシーが破壊され、どっちからでもいいですが、フォクシー2をチェーン1、コルチカ1をフォクシーを対象にチェーン2で発動、フォクシーの攻撃力2200バーンを与えて、エクストラからディーバを出し、その後、相手場のカード、少なくともモンスター1体はいるため、200バーンを与えます。場で発動する効果ではないため、ライステ3の追加バーンはないです。処理後、ディーバ2を発動、200バーン、ライステ3でさらに200。次はメイン2に入り、ディーバとリリーベルでノーブルをリンク召喚、ノーブル1を発動。この後、2200バーンを狙えるため、残りのライフ的にとどめをさせるぐらいの手札を相手が持ってる場合は、天使をサーチ。今回は0枚のため、乙女をサーチします。次は、ノーブル2をディーバを対象に発動、蘇生。処理後、ディーバ2を発動、200バーン、ライステ3でさらに200。ノーブル3は相手場に破壊できるカードがあるなら使ってもいいです。2体でマドンナをリンク召喚、マドンナ1を発動、墓地にはキャンディナ、リリーベル、フーディ、ブルム、ドラマチス、フォクシー、ディーバ、ノーブルの8種類のトリスタがいるため1600、ライステ3も入ってさらに200、これで合計最低6800バーンです。トリスタフュージョンを除外し、キャンディナを対象に2を発動、サルベージ、乙女をセットしてターンエンド、ライフを削りきれなくても乙女の妨害、フェスの肩代わり、マドンナの耐性で相手ターンを何とか耐え、後続のキャンディナからマジカローラをサーチし、マドンナを蘇生なりなんなりしてライフを削ることができたら、相手モンスターを突破できなくても勝つことができます。乙女の半分バーンで削りきれるチャンスもあります。最近はライフを軽視するデッキが増えてきたため、思ってるよりワンキルできるかもしれませんが、確定で8000いけないため、使うカードを必須にしませんでした。残りは汎用カードです。まずはいつもの手札誘発、うらら、増字、無限包容に加えて、今回はリンカーと相性のいいドロバも3枚採用。手札誘発のため必須にはしませんでしたが、必須級に相性がいいです。
リンカーとドロバがあればできる極悪コンボです。リンカーが制限になっている理由は多分これのせいです。相手がドロバの発動条件を満たしたタイミングでリンカーをチェーン1で発動、そこにチェーンしてドロバを発動、相手はデッキからカードを加えられなくなってから手札を全て除外、ドロバでドローができなくなるため、たった2枚のカードで相手の手札が何枚あっても全部ハンデスできます。先にドロバを適用している状態だとリンカーは発動できないです。基本展開が狙える手札プラス服装があればリンカーを用意できるということは、ドロバもあればさっきの互角コンボも展開に組み込むことができます。ライステを発動、1の効果処理でキャンディナをサーチ、キャンディナを召喚し1を発動、フーディをサーチ、コルチカをリンク召喚してフーディ1を発動、特殊召喚、フーディを素材にブルムをリンク召喚、フーディ2を発動、トリスタフュージョンをサーチします。次はトリスタフュージョンを発動、ドラマチスを融合召喚、処理後、ドラマチス1を発動、フェスをサーチします。続いて、フェスも発動、1の効果でトークンを2体出します。ここで、服装を発動、天使を墓地に送っておきます。トークン2体で、ディーバをリンク召喚、ディーバ2を発動、200番からのライステで、追加200を与えます。処理後、天使を除外し、2を発動、デッキからリンカをセット、2体でノーブルをリンク召喚し、ノーブル1を発動、乙女をサーチ、ノーブル2をディーバ対象に発動、蘇生します。処理後、ディーバ2を発動、また200番からのライステ3で200番、トリスタフュージョンを除外し、2をキャンディナ対象に発動、サルベージ、乙女をセットしてターンエンド。これでノーブルと乙女の2妨害とドルバリンカーのコンボを用意できます。ドルバがなくてもリンカーはサーチしたタイミングや手札から特殊召喚する効果にチェーンしてリンカーを使えば十分妨害になります。相手が増値を使って大量ドローをしていたらリンカーを使うことで相手のデッキをゼロにするのも狙えます。決まればめちゃくちゃ強いコンボのためドロバを用意しやすくして特化させるのもありです。取りしたトークンがレベル1のためワンチャンを採用すればドロバのサーチも狙えるようになります。フーディが守備力だけウララと同じなためトリスタフュージョンでフーディをサルベージしてサルベージしたフーディ、ウララ、ドロバでサーチができる。スモアも可能性を感じます。ベーラを採用すればワンチャンのサーチ先をドロバと選べてトリスタからウララや他のトリスタをサーチする経由にも使えます。メイン最後はハカーナ、妨害の要になっているノーブルを妨害されると乙女もサーチできずディーバも蘇生できずゼロ妨害で終わってしまうみたいなことが多いです。そんな時も防げたらラッキーということでハカーナを採用。サーチを多用するためウララやドロバも防ぎたいです。次はエクストラの残り。まずはバグースかキャンディナからアクアをサーチすれば出せるため採用。手札が結構いい時ならバグースかもプラスで出せます。キャンディナを召喚し1を発動、ライステをサーチ、ライステも発動、1の効果処理でアクアをサーチします。キャンディナでコルチカをリンク召喚しフーディ1を発動、特殊召喚、フーディを素材にブルムをリンク召喚、フーディ2を発動、トリスタフュージョンをサーチします。次はトリスタフュージョンを発動、手札のアクアとブルムを素材にドラマチスを融合召喚、ドラマチス1を発動、リンカをサーチします。ノーブルをリンク召喚、ノーブル1を発動、乙女をサーチします。ノーブル2をキャンディナを対象に発動、蘇生、アクアは自身1を発動し自力で蘇生、レベル4の2体でバグースカをエクシーズ召喚、リンカーと乙女をセットしてエンド。これでバグースカで相手を妨害しながら自分はバグースカの影響を受けないリンクのノーブルとトラップの乙女とリンカーで妨害ができます。キャンディナをサルベージできるのが次のターン。効果を使えるようになるのはさらに次のターンと遅いですが、代わりに制圧力がかなり高いです。最近の遊戯王でこんな綺麗に展開できることは少ないためバグースカは自由枠にしました。ドラバを引いていけるなら下手に展開するよりリンカをすぐサーチしてセットしてエンドする方がニビルも気にせず相手のサーチや追加ドローを実質封じることができるため強いです。次はいつものティフォン。フェス以外は縛りがつかないためそんなに出しづらくはないです。次はリトルナイト。リンク1がいるため効果を狙うのは簡単です。特に墓地除外ができるため採用。アクアなら1枚からリトルナイトを出せます。次はライナ。フェスを使わなければ縛りがつくことはなく、特に2段目はリンカーの蘇生や有効せずにノーブルの蘇生が狙えるためフェスなしでも展開しやすく、相手の光属性を奪ってサロツにつなげやすいです。できればアクセスも入れたいんですが枠が厳しいです。アクセスへの経由兼手札の天使を捨てられるトロエミアユニコーンも入れたいところです。この2枚の代わりに入れるのもありかなと思います。次はサイズの紹介。全部いつものですが今回パンクラはフェスとの相性が悪いため不採用です。まずはニビル。トークンの破壊は簡単にできるため手札誘発マシマシ用に採用。ダメージを稼げるしぐれも良さそうです。コルチカ1でトークンを戦闘破壊してもダメージを与えられたらめちゃくちゃ良かったんですが多分無理です。
次はいつもの羽ぼうき、ライスト、大嵐、ライステがあるため、マナ系のデッキには強い方ですが、それはライステが引けたらの話のため、展開前に潰せる3種を採用。次は参戦のサイとゴー、ノーブルを止められても貫通して、サイのハンデスやドローで間接的に妨害を狙ったり、ゴーはリンカーや乙女をセット、高校ならテラフォやフェスのサーチを狙えて何かと使い道はあるため、手札誘発を重く見る場合入れるために採用。次は金敵、高校特化するなら必須級です。トリスタの除去効果は対象を取る破壊しかないため、対象に取れないモンスターの突破がきついです。フォクシー自爆作戦もありますが、妨害があったら厳しく、展開前、展開中に妨害を潰せる金敵は欲しいです。他にも、攻撃力を半減して戦闘破壊してもコルチカ1でのダメージはマックスで与えられるため、金敵で無効にしてドラマチスで0にして戦闘破壊すれば大型モンスターなら大ダメージを狙えます。キャロベイン、ドラマチスと合わせると一撃で勝負が決まるぐらいのダメージが出せて相性がいいです。服装と一緒に引いてしまった天使や墓地からも出せるアクア、高校で素引きしたリンカー、何かとコストにしたいカードは多いです。最後は神の宣告、妨害は基本ノーブルプラス乙女で終わることが多く、制圧力が高いわけではないため、手こ入れ用に採用、強力な御前試合や軍友割拠も採用候補です。天使でセットできて、フェスで自分だけ守れる激流走や手札誘発にもなって、属性的に相性がいいドミナスパーチも良さそうな感じがします。もともとテーマ内に妨害がないと言ってもいいぐらいだったため、新規が来る前はキャンディナ、マンジェシカ、キャロベイン、リリーベルだけで戦うバーンをチクチク与えながら強力な汎用トラップで妨害していく罠型が主流だったかと思います。デッキ紹介、動画は以上です。まだまだ紹介したいデッキがありますので、次回もご視聴よろしくお願いします。少しでも良かったと思ったら高評価とチャンネル登録がまだの人はぜひ登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。